2年初めての信州稲谷の風景の動画です。今日は朝から雪が積もっていたようで、今年になって今シーズンですか、珍しく雪が積もりました。それまではこんなに白くなることもなく、ただ例年だともっと雪が降るのですが、今年は本当に暖冬のせいか雪が少なくなっています。もうこちらの方は溶けているような感じですね。でこちらの方が北側に向かうんですが、北側の里山の方になります。これぐるっと回っていくと南アルプスの千畳ヶ岳、ちょうど逆光になってしまうんですけれど、これが千畳ヶ岳になります。千畳ヶ岳はもうかなり真っ白になっていますが、逆光で見えなくなっているので、こちらに見えているのは稲富士、ちょうど富士山の形に見えるんです。地元では稲富士で親しまれています。こちらが見えるのが中央アルプス、今ちょうど雲をかぶっているのが南駒ヶ岳になります。それから木曽駒ヶ岳の方に来るのですが、今日は残念ながら雪が降っているようで、雪雲で真っ白になって見えません。